させていきます。よろしくお願いします。お願いいたします。お願いいたします。改めて再演です。おめでとうございます。おめでとうございます。まだ稽古はない。まだ全くはない。前回も、まあ、そんな感じっていうかああいう感じの稽古だったんです。本当にそうですね。もう本当に、うん、毎日割と皆様こう小劇場の笑いを担ってきた方々とかが活発に集まっているカンパニーなので、もう誰が笑いをどう取っていくかみたいな、いわゆるちょっと、まあ、本当に天心ばかりじゃないですけど、ちょっと戦場に近い感じでしたけど、ね、それ見てるだけなんですよ、福田さんは。やってそうそうそう、誰かやってくれたら、福田さんの笑い声で、うん、バロメーターとかね、そうそうですね、そういう、それで俺らも乗っちゃってみたいな。うん、本当そんな感じなんですか。稽古場で誰が笑えたのかとかそうですね、もう、はい、その戦いだったとか、この大きい赤ちゃんをあやさなきゃいけないって池田成志さんがずっと毎日全力でやるんですよ。毎日全力、皆川さんと成志さんとマギさんいつも全力でやるから、後輩もちゃんとやらなきゃいけなくなるから、そう、やだ先輩と思うんです。毎日違うことをやってくれるんです。だからどうやら僕自分で意識ないんですけど、一回昨日やったネタを次の日同じことをやると、僕が昨日はハーッと笑ったのに次の日うーんみたいな顔するらしいんですよ。同じこと、本当なの、新しいことやってくれない、それ見たよみたいな辛いっすよね。辛いそれがあるから、もう毎日こう違うことで僕をあやしてくれるんですよ、ね、それで稲川君なんかもう、どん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 動きが激しくなって、後半ザバーッと肉離れ稽古でね。稽古でですか。稽古です、はい。すごい、なんかだんだん普通に近寄ってたのが、はい、スキップするして近寄るようになってしまいにはこうジャンプしてバーッて行くようになってバサーッてちょっとごめんなさいって言ってそこ病院に行きました。結構本番もサポーター前でやってました、ね、そうそうそうですね。一人一人脱落していきましたあんな追い込み方ないですよ、ね、一番最初に消えてたこの人ですよね。そうです、はい、そうです。初日ですよ。初日で消えた。いや、あ、いや、2日目ぐらい、2日、なんか3日目ぐらいになんか僕の隣がユウスケだったんだけど、うん、ユウスケがすげえ漢方の薬を6、もう6週も7週も持ってて、はい、それをね、横で全部飲むんですよ、うんうん、で、なんかそんな薬飲んで大丈夫なのって言ったら、これすっげえ薬だろ、これ毎日絶対風邪がないから、風邪ひかないからって言って、で次の日来たら、あ、今日ユースケさん風邪でお休みであいつ何なんだよ。その夜高熱出ました。カッポの何の薬だったんだ。どことか出て2日目ですか。すごい自慢されたんですよ。絶対風邪ひかないからって言ってる段階でちょっと調子悪くて自分保護するための仕事言ってたら夜高熱が出まして2日3日休みましたよね。でもその時に、やっぱ僕も気負いがあったんでしょう、ミュージカル久しぶりだし、いきなりね、まあ、稽古入ってすごいメンバーだし、で、まあ、家でゆっくり3日ぐらい休んで、その間みんなもなんかね、いい感じで現場温まって、いや、いや、よかった、あれよかった、休んでよかったね。今回もそれあるよ、絶対知恵熱みたいなのあるからね。僕は休む予定あるんですから、ね、休むかもしれないから、しょうがない、それは。だって、ね、風邪うつしてもよくないし。まあまあそうです、まあそうですけど、それね、それはね、休みですもんね、うん、まあ、稽古でよかったですね、本番の時じゃなくて実際。だからそう、本番も一回も休まなかったそりゃそうです、ね、それはそうです、ね、そうあんな降板する、降板するまあね、言ってるけど、降板なんかしたこと一回もないですか。いや、当たり前、分かってますまあ、初めての降板が今回舞台かもしれないよっていうことをね、言ってるだけであってね、降板しなくてもいいですけど、1回ぐらい休んでいいですか。なんとかなりますよね、本番中。なんそういう舞台です。なんとかなりますよ。福田さんがやってくれます。僕をやります。休んでいいみたいな。でもお三人方はね、まあ、再演と2回目ってことですか。はいはい。断ったんですか、本当に。ああ、1回本当に、再演の難しさもありますし、そう、なんていうんですか。舞台というものの再演の難しさと新しいことをやりたい気持ちもあるのでっていうのを一回お伝えしたんですよ、正直な気持ちを。そのでもその共演者の大先輩である池田成志さんがやっぱり一緒にやりたいし、再演の難しさも分かるけどそれをなんとか超えてやんねえかみたいなこと言ってくれたので、あ、そこまで言ってくれる先輩がこのそばにいるんだと思ってやりますって言って、それでやる気持ちになりましたけど、はい。再演って難しくないですか。怖くないですか。あります再演。いや、何個かありますけど、経験者です、うん、
まあ、これに関しては僕もお断りしようかな。いや、この二人は本当に断るつもりだったみたいな。そうなんですか。でも結構きついんですよ。きついですよね。その気持ちも分かるし、あのでもたまたま二人ともやっぱ成瀬さんがね、うん、あのちょっとキーマンになって、まあ、室君は説得し、はい、で本当はね成瀬さんも辞めるって言ってたんだよね。そうやるって言うから、もう成瀬さん辞めだったら俺が断るわけいかないっていうことで、稲川君もやるのかなって。成瀬さんからもう僕はもう再演決まった段階で、成瀬さんお願いしますねまたって言ったら、成瀬さんからもう半切れで、お前その時俺何歳だと思ってたの来たんですけど、いやもう全然もね、成瀬さんだったら大丈夫ですっていうのを何の根拠もなく押し通して、でも本当にただ根拠にずっと成瀬さんやってくれますやってくれますよねって言ってもお願いし続けて、首を縦に振ってくれたところでもうみんなが動揺したりする受けちゃったのかよっていうね。だから成瀬さんのポイントなんですよ。ゆうすけさんもやっぱそこあったんですか。いや本当に俺もだから再演やるやりたいっつってんだけどって言われた時に、他のみんなどう言ってんのってやっぱそこは見たくないやん。俺以外全員総督会とかないっていうことって言ったら、いや結構あの残したいっつってますと、前とほぼ同じメンバーでやりたいとは言ってますけど、まだこう確証が取れてるメンバーも少ないと。いやこれこの舞台がどれだけ過酷かっていうと、いや楽しかったですね。本番の時にあのとにかく衣装がすごい重厚に作られてるんですよ。重いんですよね。でとにかく暑いんです。それで、うん、あのこんなに大穴ユウスケが舞台に引っ込んで、本当に舞台に引っ込む時間があんまりないんですけど、うんうんうん、そこで絶対に水を補給するっていうのを決まりにしたらしいんですけど、うんうん、たまたまその時スタッフがそこに水を忘れてたらしいんですよ、うんうん、そしたらこんな大穴ですけど、水どこにあんだよ舞台の時に声出したんですよ。めちゃくちゃ怒ったでしょ。舞台中に声出したパニック本番、ね、その声が聞こえたっていう。そんなのですか。そんなの死んだもんでも本当そこで水を水にどこにあんだよっていうね。芝居だったもんね。芝居だったもんね。水を補給しないとやばいと思えるくらい、やっぱこう飲む機会もあんまないし、飲んどかないと結構ずっと喋ってその後歌ったり踊ったりあるわけで、それで叫んじゃったって。ちなみにその時のマネージャーは今はもう辞めました。それが原因かどうか知りませんけど。そんなそうなんですね。俺お辞めになられたら、ちょっとしてあれが原因じゃないって、あれがちょっとして辞めたから、それが原因かどうか分かんない。それが原因か。だからこれ、ね、過去楽しいんですよ。そうそうそうですね。ただやっぱね、その引き換えにね、ものすごい大変な、あとスケジュールも結構大変でしたしね、うん、1回目の時。そうですね。じゃあ、ゆうすけさん、今回ダブルキャストだと思うんですか。ダブルキャスト、うん、いや、そんなつもりはなかったけど、今、堀くんを見て、いけるんじゃないか。休みたい時、休みたい最初、あの、名前がちょっと似てるっていうことで、あの、ナオトインキラミ君に頼もうかと思ってたけど、あ、もっと地面で、地面に似てる、なんとか言ってる。顔似てねえ。顔似てないですよ。筧さんはやっぱり、顔なんとなく似てるってよく言われるんだけど、うん、大先輩だし、堀くん、堀くんなんとなくね、うん、結構ああいうメイクも結構するんですよ。そうそうですね。遠目見たら分かんないな。いけるんじゃないかちょっと一応じゃあ直接堀プロに交渉してもらって、本当に稽古も来て、堀くんは全然いいですけどって言ってました。それもお客さん盛り上がりますよね。あのよく出るんですよ、なんかの時に、あのゆうすけの代わりに堀が出てきたら面白いみたいな。深田さんも前言ってたんですよ。あ、そうなんですか。こういう場でそれが実現すると思わない。やっちゃいましたね。先ほどの演出は本当に知らなかった。いや、本日11時15分入りです。全く知らなかったですね。そうそうそう、もうあのいや、ちょっと僕はちょっとあの、なんだろう、ちょっと心を鬼にして罰を与えてやろうと思ったんですよ。ずーっと本当に俺やりたくないやりたくないばっかり言うから。やりたくないっていうか、じゃあ抜きでやってやろうぜって僕は提案して。ゆうすけさん以外全員してたけど、2時間を始まってからしばらく経ったところで設定してくださいとお願いしておいて、だから普通のやつとか普通に入ってね、サングラスをしてた。俺ずっと見てたんですよ。そろそろ入ってくる頃だな、ずっと見てたら、あそこから普通に。いや俺 ね、その入り口のとこからなんか中でなんかやってんなってのが思って、そっと見たら会場ですからね。堀くんが真ん中座ってもうやってたじゃないですか。帰ろうかなと思って。そう
そういうことか。そういうことか。そういうことか。入っていっていいのか悪いのか分かんないし。そうだからこっちには変える用意はあるんだぞっていうことをちょっと一回ね見せてください。あれマジのリアクションなんですね、サデラ。本当にマジで。僕あの入ってた時の顔ちょっと見てますから。はい、ちょっとまあでも、まあでもね。なんか見た感じすごい良かった絵面。客観視できましたよ。課題があることに味しみそう。堀君ってこ声が元の声僕と似てるんですよ。そう逆に顔もなんとなく似てる。逆に安心させてだから万が一のことがあっても大丈夫だな。ちょっと作戦失敗じゃない。ここまで言い出しますよ。堀君呼んで堀君呼んで。これで安心して降板できますかね。そうですね。交番したい人だよ、ね、交番でもしたくないんだけど、うん、何があるか分かんないでしょ。そりゃそうですけどね、うんうん、多分もう両足肉離れなくなったりできなくなっちゃうわけじゃない。僕はあの大文字の人がいるんで。大地くん大地くんもでもすぐ増やすんだよ。いや掛け持ちが入ってる。いらっしゃいますね。いい僕ジャングルポケットの。あ、そうですね、うん、似てるわ。似てるっていうくらい。みんな影武者いるんですよ。影武者だらけですね。一応ちょっと台本送っとこう。なんとなくでいいか覚えてる。あとちょっとボイストレーニングちょっとやってる。だって僕らもともとねミュージカルとか できないようにやってんだから。あれ初めてでしたもんね。なんかねできるようになっちゃうんですよ。まあ、クオリティはちょっとクオリティはね置いといて。でもねみんなに届く歌を歌うことができるようになってくるの。ああまあそうですよね。ブロックなんか最初なんか七番目ちゃうからな始まったんですよ。すぐなんかもう血痰が出るみたいな。血痰出ないですよ。声帯から血が出る。血が出ない。でもねなんか最終的にはなんか無録にしか歌えない。あの結局成長しないままお待たせしたんですね。なんかねすごかったですよ。面白い味のある歌を歌うようになって成長しないってすごいんだね。そう成長しながら演出にしましたもんね。まあ、その日からポリープが8個治らない。なんだこれ違う。8個ないよポリープは。ポリープじゃないんだよ。変な感じになってるわよ。ポリープとかも言われる。なんだよポリープとかってみたいな。もうポリープって単語を間違えちゃいけないし負けねえしさ。じゃあそもそも改めてお手伝いで意気込みをね。ああそれカメラ、はい、じゃあこれからですので、ね、うん、はい、意気込み、意気込みを、はい、じゃあミスター意気込みの皆川君から意気込み言わせる日本一。これね、まず定番のもう死ぬ覚悟で。本当そうだね。俺は同い年だから。ああそうなんす。俺は死にます。死にます死にます死にますと言えば。いや本当でも同い年でね、これぐらいの年で俺たちだからタフガイですよ。そうですよ。タフガイです。本当にタフガイです。タフガイ頑張って。ブロさん行きます。はい、よしで、前作が本当に評判良かったので千秋楽を迎える時それをちゃんと超えられるよう、命がけで頑張りたいと思います。その時はいい声になっております。よろしくお願いします。今回記者の方もね何人か、うん、ほとんどの方が前回もね、うん、自分でチケット買って来てくれたって。そうらしいですね。さっきの中には2回3回見たっていう方がいらっしゃる、うん、そうですそうですよ。そういうことは全部アドリブで違うことやってるのか分かりますよね。誰も本当首を全く見すごいっすね。誰も動かなくてすごかったね。首が完全に座っちゃった。何言ってんだろこの人。じゃあゆうすけさんどうですか。マッサンここゆうすけさん黙り。とにかくねやるだけやります。今のこの時代のミュージカルもしかしたらこれが主流になるかもしれない。格式が高いこういろいろスキルのある人しかミュージカルはできない。まあそういう面もありますけれども僕たちのようなねあぶれもんでもできるミュージカルがあるってことをこの世の中に対してね突きつけたいと思ってますから、ぜひとも、来てください。初日からですね1週間は無料です。ぜひとも無料だね。流せなくなってる。割とそんな長くないよ。そういうのね、ニュースになるの2週間ぐらいしかないんだ。福岡に関しては完全もう無料で前回もそんなこと言って記事になって本気にした人なんでね。それもだから記事読んだ人がブランチかなんかで下手を言って。だからそれはもうだからもう俺のせいじゃないですよ。チョイスして記者の方のね問題です。違うじゃんブランチ山放送だから。だってテレビ出んのにデタラメ言わなきゃ。かっこいいっすね。そんなこと俺たち言ったんだよ。
ね。いいっすね。だからちょっと言ってるんですよ。編集店のこと考えて途中ま、まとかもありますよ、ね。だからブランチの時とかまだチケット全然あったのにさ、そうそうそう、もう全売れすぎててごめんなさい。完売ですみたいな。いやだって。そうそうそう。すげえ怒ってたよ、プロデューサー。急に手が止まったって、チケットが手が止まった。空席あったんですよ。全然あった。前回はね。ただそこで俺たちは空席があった最初。はい、ちょっとああと思ったけど、うん、それからもうパンパンになってて。なりましたね。最後もう本当に静まりの、うん、もう大熱狂だよ、選手らを迎えて。やっぱそういうのも味わえたし。そうですね。今回はね、最初から埋めたいですね。うん、いやね。今夜は最高。はい、以上です。ありがとうございました。ありがとうございます。マッサンも見てね。